こんにちは。この度ラピスリライズ、この世界のアイドルは魔法が使える、レイ所属のカミラ役を演じさせていただきます、上坂すみれです。私が演じるカミラちゃんはですね、吸血鬼の貴族の霊場で、純血の貴公子と呼ばれているそうなんですね。でもうビジュアルが本当に王子様のようなこうかっこいい容姿をされていて、女性からすごく人気のあるアイドルなんだそうでございます。でもこうちょっとプライドが高くて、まあ吸血鬼ですからね、ちょっとプライドが高くてド S な、そんなカミラちゃんなんだそうでございます。でもこう外見とは裏腹なこうギャップのある一面もあったりして、こう休日は和室で盆栽を眺めながら過ごしたり、結構ギャップがありますね。なんか大和文化がお好きな一面があるみたいですよ。カミラはドルトガルドという国の出身なので、こうアジンユニットのですね、フォークロアというユニットといろいろな関係があります。他にも同じユニットのゆずりはちゃん、 CV さくらあやねさん、 CV さくらあやねさんのゆずりはちゃんから、一方的に熱烈なアプローチを受けることもあるそうなんですけれども、まあこの二人は結構一緒にいることも多いそうなので、なんだかんだでいいコンビになるんじゃないかなと思っております。こういうのはあのゲームの中でもお伝えしていければなと思っております。ということで、皆さんもぜひラピスリライズの世界を楽しみにしていてください。私も演じるのがすごく今から楽しみです。では皆さんもまたお会いしましょう。バイバイ。